はい、じゃあ今日マリオパーティーやっていきます。皆さん今日花金ですよ。いかがお過ごしでしょうか。すいません、配信ちょっとね、いつもより遅い時間となりましたが、やっていきたいと思います。マジか、千葉ロッテ頼むよマジで。あーくそー。小田の打席の前にすごい時間かけたじゃん。いや見てたかわかんないけど、すごい時間をかけて守備どうするみたいな、えらい間を取って、まあ、多分ファーストサードのチャージで行くんだろうなと思ってはいたんですよ。ファーストサード、あ、見てました。すごく時間かけたでしょ、あそこ。だからさ、藤岡も多分サードでさ、慣れてなかったんですよね、その、1、2塁の場面でのバント来る時のサードチャージっていうのが。その辺のサイン確認がえらい時間かかってて、もう多分平常心ではなかったっすよね、ロッテの守備サイドはね。いやーね、そういうところの隙を突かれましたよね。だから増田もさ、初球外に大きく外さないとダメですよね。インコース行ったもんだが、まあ当てられましたよね。で、まあ見事に初球決めましたよ。まあ向こうがさすがですよ、本当に。千葉ロッテ負けましたよ。ああ、こういう時は増田だよって感じでしたよね。はい、むつみさんこんばんは。いやー、なんていうか今日花金だからね、みんな。全然盛り上がんねんだけど、どうしよう。マリオパーティー、購入された方いらっしゃいますか？今時点で、マリパ、参加したいよって方いらっしゃるんであればフレンドと遊ぶにしますが、ね、なかなかね、ちょっとね、私のこういうモチベーションの中ね、ゲーム配信するのもどうかなとも思ったんですけれども、しかしですよね、まあ一応毎日配信ですからね。まあね、マスダね、いやなんていうかさ、まあマスダ守ってくれるよね。パリーグのクローザーですからね。